爽やかな風がピッチを通り抜けていきます。フットボールファンの皆さん、こんにちは、ジョン・カビラです。解説には中西哲夫さんをお迎えしています。中西さん、よろしくお願いします。どうもこんにちは、よろしくお願いします。エキシビションマッチをお送りいたします。これが本日の対戦カードです。試合が始まりました。さあ、立ち上がり慎重に攻めたいところ。サイド、ヘッドでつないで、さあどちらがボールを支配するのか。リターン、果敢にスライディング、危険なタックル。オフサイドにはならなかった。折り返した、ジャンプ、コーナーキックになります。これはゴールキック、シュートミス、スタンドから吐息が漏れます。ここで前半終了。前半戦までの途中経過をお伝えします。得点は0対0。さあ中西さん、ここまでの試合内容を振り返ってどうでしょう。そうですね、非常に見どころの多い試合でしたね。この調子で頑張ってほしいです。はい、どうもありがとうございます。それでは後半戦に期待しましょう。後半戦開始の笛です。キーパー崩した、コーナーキックになります。さあチャンス到来、チャンスを伺います。さあここからどう攻める。シュッ、入った、ゴール、ブリリアント。
制点を挙げました。さあもう一度見てみましょう。蹴り込んだ。彼は本当に視野が広いです。これはちょっと危険なプレーでした。攻撃の手を全く緩めません。ただいまのゴールシーンを振り返ってみます。主審ファールを取りました。いいパスが出た。スローイン。交代選手がウォーミングアップを始めたようです。ファーサイドに上げた。スペースを使う。シュート。コーナーキックです。選手交代がありました。さあチャンス到来。さあどちらがボールを支配するのか。ホイッスルが鳴りました。試合終了です。窮地をしのいで勝利をものにしました。それではまず中西さんに試合について伺いましょう。はい、非常に見応えのある試合でした。はい、どうもありがとうございました。そろそろお別れの時間がやってまいりました。実況は私ジョン・カビラがお届けいたしました。解説は中西哲夫さんを迎えてお送りしました。中西さん、どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。それではサッカーを愛する皆さん、またお会いいたしましょう。さようなら。